夜はね、もう7月なんですけど、結構寒いです。なんで、焚き火でね、温まるのがね、ちょうどいいくらいですね。本当に寒い、夜は。こんなに冷えると思わなかったですね。焚き火がね、気持ちいいよ、マジで。あったかい。ほんと寒い、夜。7月と思えない寒さ。あったかい。あったかいです。これすごい大事、焚き火。もう、真っ暗ですよ。月が見えるかなっていうくらい。焚き火がね、すごい落ち着くんですよね、見てるとね。で、さっきね、受付で薪買った時にね、まあ一人だったら一つで大丈夫ですよみたいな言われたんだけど、やっぱすごい焚き火が好きで、足んなかったんでね、追加で薪買ってきました。これでもうまたしばらくずっとぼーっと火を眺めてられるかなっていう感じです。焚き火がね、ほんと落ち着くんだよな。すごい好きですね。テントのランプをつけるとこんな感じで、ここちょっとね、この中のインナーテントの結び位置間違えたんで、なんかちょっと狭くなっちゃってるんですけど、まあでも一応ね、マットレス引いて、寝袋もあるんで、まあ十分ここで過ごすのは大丈夫かなという感じです。というわけでね、今日はね、ここであとはもうのんびり寝ていこうかなと思います。おやすみなさい。おはようございます。
ただきます。ごちそうさまでした。ちょっとね、このふもとっぱらキャンプ場の、探索なんかもやっていこうと思います。ここがトイレですね。なかなかね、新しくてなんか綺麗ですね。ゆるキャンのアニメでも出てきた牛舎ですね。顔に見えるっていうことで、なんか可愛い建物です。結構広いですね。こうやって見ると、中歩いて移動するにはちょっとね、かなり広いかなって感じです。ここが管理棟ですね。なんか買い物したり、いろいろ受付したりとかできるみたいですね。こんな感じになってます。ゆるキャンのサインもありますね。ドラマになったゆるキャンの役者さんのサインでしょうかね。はい、というわけで雨が降ってきたんで、ダッシュでね、撤収していこうと思います。完了。撤収撤収。